超デカアップのヒジトラ2です。こんにちは。結構コロナ自粛の間にダイエットとかしとる人多いみたいやで。僕はむちゃくちゃ古い家で広いから結構暴れ回れるけんね。結構いつもスマートでかっこいいねと言われます。今日は僕の足の強さをまたちょっと微妙な形でご覧ください。そしたらね、ムービースタート。足離してよ。怖いよ、キキ。もうねんねこしないと。かの？この痛い。首吸水たなちき。また足来たろ？足来たね。お疲れ。